今回の説をお話するにあたってちゃんと根拠になるものがあるんだけど、それが何なのか。岡山県民の語尾。岡山県民は語尾にかなりの確率でジャガをつけて喋るんだよね。これが一体何を意味するのか。そう、ジャガイモが好き。そのうち岡山県民がジャガイモに支配される日が来るのもそう遠くないのかもしれません。信じるか信じないかはあなた次第です。